ドワーフ3が全部やってくれます。こんな画期的なねアプリになっているとは驚きました。こんにちは、スミヤです。今日はドワーフ3の最新機能天文スタジオについて見ていきたいと思います。びっくり仰天の機能がね新しく登場しました。もうねスマート望遠鏡だけで画像処理が完結できそうなぐらいすごい機能です。はい、見ていきましょう。まずねドワーフ3を立ち上げたら一番下のアルバムをクリックしましょう。そうするとねアルバムの一番上のところに天文スタジオとタスクというのが新しい項目として出てきます。タスクリストをクリックするとね昨日から今日にかけて私がね画像処理をした天体の一覧表が出てきます。 M67 自動ノイズ除去星の補正などがね出てきました。まあこういうふうにねいろんな画像処理がねできちゃう。まあ自動が一番簡単ですね。そしてマルカリアンの鎖もね今朝ドワーフ3で撮っていたので自動処理星の除去星の補正などをやってみました。そしてこれがね一番左が自動で次が星の補正でノイズ除去と星の除去とあります。これは星の除去をやった後ですね。はい、マルカリアンの鎖の中心部分一番いいところをね捉えてなぜかトリミングまでやってくれるんですね。はい、紫色のノイズがいっぱい乗っているところは自動でカットしてくれてねもうちょっと広い方が良かったような気がしますがマルカリアンの鎖のね中心部分を表示してくれています。まあ自動でやるとかなりねいい感じですけれどもノイズ除去だけ星の補正で星を小さくするさらには星全部消しちゃうと銀河だけが残るとすごい機能ですね。びっくりしました。これがねワンクリックでできちゃうんですね。でただしこれはねクラウドに上げてそこで処理をしてもらってまたこちらにダウンロードするという形なんですけれども自分で画像処理ソフトを準備しなくてもドワーフ3があれば自動でこういう機能が使えるというのはすごいことですよね。はい、びっくり仰天、星が消えちゃったという感じですね。はい、まあ星も非常に小さくピントがちょっとねボケているようなものも星がね小さくシャープになります。ピックスインサイトのプラグインであるブラー X ターミネーターに匹敵するようなね機能がドワーフ3だけで実現しちゃうってこれはすごいですよね。ドワーフ3を買えばそれと同じようなね画像処理を自動でやってくれる機能が手に入ります。素晴らしいですね。でこの後ね実際にマルカリアンの鎖を撮った映像を比較動画を作りましたのでご覧ください。どうぞ。いかがでしたか？後処理もねここまで簡単になれば、まあ、自分でねアプリそのものを準備する必要もなくなっちゃうということなのでこれはすごい機能ですよね。未だかつてないスマート望遠鏡の新しい使い方なんじゃないかなというふうに思います。はい、難しい画像処理ソフトの使い方を
マスターしなくても大丈夫です。ドワーフ3が全部やってくれます。こんな画期的なねアプリになっているとは驚きました。皆さんもぜひね、まだベータ版ですが、ぜひ使ってみてください。本日の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。さようなら。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。えい、えい、えい、えい。